稼いでますね。あ、そうですね、 YouTube の収益で買えてる感じです。あ、そうなんですね。あ、そうなんですよ。はい、こんにちは、あまねこです。今日なんですけど、久々に地元の友達が関東に来るということで、今日はみなとみらいまで来て、つい先ほど2人でランチをしてきたところなんですよね。いや、2人でゆっくりランチとかするのってもう5年ぶり、それぐらいのレベルだったんですよね。まあちょっと積もる話があったり、最近のお互いの状況などいろいろお話しし合ってきて結構面白かったんですけど、まあ、やっぱりあれですね、私がいつまでも独身であるにもかかわらず、友達は結婚して子供もいてというね、ライフステージの先へ先へと上り詰めていたところだったので、ああ、そうだよな、地元の人たちってみんな若くして結婚出産するよな、ちょっと東京にいたせいでこの感覚鈍ってたわっていうのが今身をもって体感しているところですね。これでいいのか、アラサー丸の内を得るっていうところではあるんですけど、まあまあまあ、そのライフステージの変化を人と比べてもしょうがないのでね、まあ現実を受け入れていきたいところなんですけど、ちょっと今日はせっかくみなとみらいまで来たのであれば軽くドライブしてから帰りたいと思うんですよね。で、先ほど友達でお話ししてきた内容だったり、最近ちょっと思ってることとか、今回はドライブしながら皆さんにお話できたらなと思っております。はい、ということで、それでは今日もご安全に行ってきます。実は私、本業はもちろんあるんですけど、その本業の今の法人に転職する前に、実はみなとみらいで働いてたんですよ。横浜に住んでた期間も結構長かったっていうこともあって、横浜が個人的には第二のふるさと的な気持ちでいるんですけど、ちなみにみなとみらいって街中に小さな遊園地があるんですけど、この遊園地一回も実は行ったことないですね。観覧車もあるんですけど、観覧車もね、乗ったことないんですよ。なんかみなとみらいが職場だったっていうのもあって、職場で遊ぶっていう感覚は正直なかったんですよね。まあ、この辺をお散歩するのが好きなんですけど、なんか観光客に紛れて遊園地で遊んだり観覧車に乗るっていうのがなんか気恥ずかしくてできなかったところがあるんでね、いつかね、誰かと来たいなとも思ったりするんですけど、まあ、今日も残念ながらお一人様ですので観覧車に乗るのはやめておきます。あ、手振られたね今知らないお兄さんに手振られてたわ。そうか、手振り返してあげないといけないから、これはオープンにした方がいいかな。せっかくならオープンにしますか。おー、オープンにしたらめっちゃお祭り始まってる。あー、ライブやってますね。私学生の頃はバンドやってたんですよ。実はエレキギター弾いてたんですけど、もう最近はもう全然弦なんか全く触ってないんで、もう指はプニプニですよ。いや、こういうねライブとかやってる姿を見るとね、いいな、またバンドもやりたいなって気持ちにはなるんですけど、本業に YouTube にバンドなんてやったら私睡眠時間0時間になっちゃうんでねで、先ほど友達と話してきた内容になるんですけど、ちょっと皆さんに聞きたいことがあるんですよ。私のチャンネルを見てる視聴者さん、おそらく半分ぐらいの方はいわゆる車好きの方で、もう車の運転大好き、どこへでもドライブするよぐらいの方が多いと思うんですけど、でもそれって実は少数派なんじゃないのかなと思ったんですよ。で、今日皆さんにお聞きしたいのはですね、例えば女の子と付き合っていて、その女の子と一緒に車でドライブしようってなった時、皆さんどちらが運転されますかね。男性なのか女性なのか。で、今日友達と話してた内容で言うと、友達はもう結婚されてるので、今の旦那さんと結婚する前、当時は旦那さんではなく彼氏さんだったと思うんですけど、彼氏さんが俺ドライブ好きだから全然運転するよって言ってたくさん運転してくれてたらしいんですが、結婚したら、いや運転とか正直あんましたくない、できるならやってほしいんだけど運転してみたいな感じで運転を全然してくれなくなってしまったっていうことだったんですね。やっぱり最初は彼女にいい格好を見せたいからっていうことで、そんなドライブ大好きだよ全然するよぐらいな感じで運転するけど、でも本当は別にドライブが好きとかではなくて、なんかやっぱり男なら運転した方がいいよね、ちょっとそういうかっこいいところも見せとかなきゃなみたいな使命感を持ってやられているのか、
どっちなのかが気になるんですよね。まあでもおそらく私の視聴者さんの半分以上の方は本当にドライブが好きで、付き合ってるとか結婚したからとか関係なく全然ドライブするよっていう方も多いと思うんですけどね。実際に世の中の男性ってそんなにドライブ好きな方が多いわけでもないのかなと思ったりしましたね。ちょっと皆さんの実体験を知りたいところです。そうだ、ガソリンがなくなっちゃったんでちょっとガソリンも入れたいですよね。歩行者の人に横目ですごい変な顔されちゃった。やめよう。はい、いらっしゃいませ。すいません、ハイオク満タンで。はい、満タンでお待ちください。はい、お待たせしました。54リッターで9,828円の領収書です。はい、ありがとうございます。今回はハイオクリッター182円でしたね。まあ、180円超えてきたのは数週間前からなんですけど、でもフルサービスのお店で182円はちょっと安い気もしますよね。あー、焼ける、体の左半分が焼ける。それでは首都高を突入していきたいと思います。おお、ガソリン満タンで気持ちよく走れますね、ヨンパッパくん。暑すぎてちょっと休憩しに行こうと思って辰巳パーキング来たんですけど、お祭り始まってますね。これは来る日を間違えた。大黒よりは人少なくていいかなと思ったんですけど、ちょっと失敗だったかもしれません。ちょっとどうしても冷たいものが欲しくてアイスだけ買ってきたいと思います。暑すぎる。セブンティーンアイス食べたいと思います。今日はグレープシャーベットにしようかな。あ、待って、違うわ、今日はソーダフロートの日だ。気分爽快になりたいのでこの文字を信じます。なんか久々にこんなに辰巳が混雑してる時に遭遇したんですけど、あんまり長居してると邪魔になっちゃいそうなんでサクッと買いたいと思います。ではセブンティーンアイスいただきます。なんか後ろからあまねこさんって呼ばれた気がするんですけど、まずアイス食べさせてもらいます。おいしい、ありがとうございます。写真撮らせてもらいます。あ、いいですよ。え、本当に写真撮らせてもらっていい？あ、いいですよ。じゃあ撮ろうよ、撮ろうよ。あ、どうぞどうぞ。僕がポルトフィーノ乗ってたんですよ。あ、そうなんですか。今乗ってるんですけど、であの後点検にポンズに行ったら、はいはい、アマネコショックありましたって聞いて、台数がいっぱい出たんで話をしてきました、コンテンツ。本当ですか。 SNS 載せないんで。あ、大丈夫大丈夫です。マスク姿のは全然載せてもらっていいんで。写真撮ってたらアイスが溶けてしまった。2台と並べて写真撮ってもいいですか。あ、どうぞ。スパイダーですよね。あ、そうですそうです。 Twitter とかできるんですか。あ、そうですね、一応YouTube メインなんですけど。そうなんですね。はい、YouTube 見ないから。あまねこって検索してもらうと多分出てくるかな。 YouTube のアカウントが Twitter にあるんですけど。これですか。あ、それですそれです。 YouTube 撮影してるんですか。はい、あ、そうなんですよ。めっちゃ多いじゃないですか。あ、いえいえ、登録者数。あ、いえいえ、ぼちぼちやってます。稼いでますね。あ、そうですね、 YouTube の収益で変えてる感じです。あ、そうなんですね。あ、そうなんですよ。はい、ということで今回は横浜みなとみらいから辰巳までドライブしてきました。まあ、久しぶりの友達に会ってきたのもそうなんですけど、帰り道に結構いろんな方に声をかけていただいたりと、私にしては珍しく人との触れ合いが多かった休日になりましたね。まあ、今日が日曜日だったっていうこともあってどこ行くにも結構混んでたので、まあ、そのおかげで視聴者さんが私を見つけてくれたり、あとは私のことを全然知らなかったけどフェラーリオーナーだからちょっと声かけてみたっていう、そんな方もいらっしゃいましたね。まあ、やっぱりぼっち族の私としてはね、在宅ワークがメインですし人と触れ合うことがない分 YouTube で一方的に私が喋り倒してるということもあるので、たまには人との会話も必要だなと思ったりしましたね。少しずつではありますが、ちょっとコミュ力を高めていけたらなという、そんなアラサーの切実な感情をお伝えした動画となりました。
皆さんこの動画がいいと思っていただけましたら、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録、そしてコメントも忘れずによろしくお願いいたします。それではまた明日お会いしましょう。バイバーイ。